カボちゃんの場所に持ってきたよ。それシンデレラや。ということで、皆様大変長らくお待たせいたしました。トライアリ仮装コンテストを行いたいと思います。はい、ということでね、こちらにですね、約50名の名前が載っております。私たちがですね、お名前を呼んだら出てきていただいて、こちらでインタビューをするような形となっております。はい、はい、こちらですね、全部で、おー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 、ぼっちゃんハロウィン仮装大賞、町山外商協同組合賞、ちびっこ賞、リメリー賞、理事長賞、よく頑張った賞の6つの賞がございます。はい、みんなね、これをこの豪華景品を狙って、はい、バチバチの仮装を決めてきてくれているので、バチバチ、皆さんぜひお楽しみください。ちなみにですね、本日のこの豪華景品は松山外商協同組合の皆様からご提供いただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。あれ、前にいる方出ないんだ。出そうな人が出てない。じゃあ、まあ、皆さんね、もちろんバチバチの仮装を決めてくれてると思いますけども、はい、今日は審査の場ですので、はいはい、厳しい目で、厳しい目で、それでは早速いかがでしょう、準備よろしいですか。それではまず一組目をご紹介したいと思います。エントリーナンバー1番、2番、3番、4番、5番、6番、7番、8番、9番、10番のモカちゃん、ルカちゃん、エンちゃん、ハンナちゃん、オトハちゃん、ユウアちゃん、フーアちゃん、ルーアちゃん、リノアちゃん、リツキちゃんの10組です。どうぞお越しください。はい、それじゃあね、ちょっと一人ずつインタビューをしていこうかなと思います。はい、はい、じゃあまず1番の子からお名前と仮装のポイントを聞いてお聞かせください。何の仮装したかどうかでもいいよ。お名前を教えてください。ルカちゃん、ルカちゃん、モカちゃん、モカちゃん、モカちゃん、ありがとう。今日は何の仮装をしてきたんですか。魔女です。魔女、かっこいい、ありがとうございます。じゃあ続いてエントリーナンバー2番のルカちゃん。ルカ、ルカです。ルカちゃん、よろしくお願いします。今日の仮装はどんなんですか。花嫁さん、花嫁ゾンビ。おお、かっこかわいいですね。はい、ではかわいい3番のお名前教えてください。渡辺エンです。エンちゃん、今日は何の仮装ですか。ゴーストバスター。ゴーストバスター、かわいい、ありがとうございます。では続いて4番のお名前教えてください。ハンナちゃん、今日は赤ずき、お揃いですね。かわいい。では続いて5番のお名前教えてください。おとはちゃん、今日は何の仮装ですか。みんちゃん、かっこいい、しのぶ、すごい、みんな違うんだ ねえ。はい、じゃあ続いて6番のおとはちゃん、ゆうあちゃん、今日は何の仮装ですか。警察官、かっこいい。みんなさ、キズメイクとかメイクが本格的ですごい、ね。では続いて7番のお友達に、ふうわちゃん、今日は何の仮装ですか。ピエロ、あー、そっち、はい、誘拐してお家に連れ帰ります。ダメダメ、犯罪犯罪、お家に帰ろうね。誘拐は犯罪です。やられた。当たり前だ。はい、続いて8番の、はい、たけらるーわです。ルーちゃん、ルーわちゃん、今日は何の仮装ですか。ねずこ、かっこいい、かまどねずこちゃんの仮装でやってきてくれました。では続いて9番のお友達、山内りのあです。りのあちゃん、今日は何の仮装ですか。魔女です。魔女、すごい、メイクがすごい。では続いて10番のお友達、お名前言えるかな。恥ずかしいかな、リツキちゃん。恥ずかしいかな。
はい、今日はじゃあお姉ちゃんに答えてもらいましょうかね。今日は何の仮装で来てくれましたか。かぼちゃです。かぼちゃかわいい。このサイズ感が素晴らしい。はい、じゃあ11番の友達は無視して。11番私は無視してるのに12番も無視して、はい、はい、ということでこのね10人のみんなが来てる、はい、これは何の集まりかな。10人そう、何をしてるグループなのかな。ダンス。ダンス。すごい。ダンス。みんな踊れる。踊れる。あーすごい、いいな、見なかったダンス。ねえ、はい、ということで以上のですね10名がもかちゃん、るかちゃん、えんちゃん、はんなちゃん、おとはちゃん、ゆうわちゃん、ふうわちゃん、るうわちゃん、りのわちゃん、りつきちゃんの、はい、10名の、方にですね来てていただきました。皆さん大きな拍手をお願いいたします。ありがとう。すごい、ヘアメイクのクオリティが高すぎてすごい。ありがとうございます。じゃあみんなに最後手を振ってちょっとアピールしたか。アピールしてね。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあその後はどうしたらいいのかな。こう、はい、じゃあ、右側からね、はい、どうぞどうぞ、こちら右側からご退場ください。この後も楽しんでね。楽しんでね。またね。また後で表彰式があると思うんで、はい、呼ばれたら来てね。呼ばれたら来てください。またね。みんなかわいい。さあ続いていきたいと思います。その前に今日はですね、なんとゲスト、スペシャルゲストが来ているそうです。誰誰誰、なんだろう。それではご登場いただきましょう。我々が所属しておりますフィールドアイノワの悪役。悪役。おお、なんか我が物語。どうぞどうぞ真ん中へ。おお、怖い怖い怖い。皆さん、なんか言ってる。皆さん I love you です。ハローチワ。皆さん、こんにちは。ちょっと待って。違う。待って待って。外国人じゃないんですよ。彼は。自己紹介する。はい。自己紹介。できないのか。今日は喋れないそうです。あ、じゃあミーアがちょっと代わりにいますね。はい。教えて。いきますよ。わがままから一言。ハッピーハロウィーンだそうです。わがま王であったり、わがまま王です。わがまま王はですね、こんなね見た目でちょっと怖いんですけど、お友達を作りに今日はやってきてくれました。お友達に、ね、なってくれるよっていうお友達にはね、じゃあ多分この杖でこうやってお友達になるのだってされると思います。お友達になるのだ。はい、ぜひねお友達になってくれたら嬉しいなと思います。はい、わがま王です。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。最後までいてくれるのかな。ちょっといてね。オッケー、じゃあここに一緒に出てもらいましょう。では早速続いての方を呼びしたいと思います。エントリーナンバー11番12番高橋エレナちゃんとエミリちゃんです。どうぞどうぞどうぞ。あーちっちゃい。あ、かわいい。あ、すごいすごいすごい。あ、エントリーナンバー10。かわいい。はい、エントリーナンバーどんどん出てきちゃった。14番のココネちゃん、15番のウタちゃん、いっぱいウタちゃん、16番、17番ひまりちゃん、18番なおちゃん、19番めいだいくん、20番セラちゃん、21番クララちゃんも一緒に登場です。さあね、一斉に出てきてくれましたが、じゃあまず一人目の11番エレナちゃんからお話聞けるかな。エレナちゃんどっちかな。はい、エレナちゃん今日は何の仮装で来てくれたんですか。お姫様かな。お姫様。お姫様。エミリちゃんは妹かな。そうだ、妹なんじゃ。姉妹でなんとお姫様の仮装をしてきてくれました。かわいい。じゃあ続いてお隣の
14番ことねちゃん。ことねちゃん、今日は何の仮装ですか？ゾンビ。なんか顔のメイクがすごい、すごいリアル、すごいね。後ろにね、羽もはげとってね、手にも、なんか銃を持ってて、すごいゾンビさんだ。じゃあ続いて15番、うたちゃん。はい。うたちゃん、今日は何の仮装ですか？うさぎさんだ。フェイスペイントでうさぎさんを表現してますね。ありがとう。じゃあ続いて17番のひまりちゃん。はい。ママ。ママがいるよ。あ、すごい、お母さんもパンプキンの仮装できてますね。あら、親子でかぼちゃのコスプレですか？ママにアピールしてる姿。あ、かぼちゃらしいですよ。あ、かぼちゃ、かぼちゃと、はい、アンディちゃんかな、アンディちゃんかな、アンディなの、アンディなのかな、ジェシー、アンディ、誰だ、アンディはね、持ち主だね。ジェシージェシーだ。ジェシーやってますか？ジェシージェシー、今日ひまりちゃんジェシーの格好で来てくれました。かわいい。ではでは続いて18番、なおちゃんです。はい。なおのコスプレですか？おー、今流行りの馬娘ですね。ドキドキドキ。え、なんてキャラクター？もう一回教えて。鈴鹿？おー、なんと今日このカチューシャは手作りしたそうですよ。すごい、すごい。お父さんが作りました。お父さん、すごい、すごい、お父さん大好き。すごい、なおちゃんありがとうございます。はい。では続いて19番、めいだいくん。めいだいくん、何の仮装で来てくれましたか？戦車。戦車？戦車？戦車？すごいかっこいい。すごい、あのピストルをくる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 して、あ、すごい、すごい。頭ね、それ。帽子から足先まで迷彩柄でかっこよく決めてくれてます。めでくん、ありがとうございます。では続いて20番、セラちゃん。似合ってる。髪の長さもね、ちょうどよくて。魔法のステッキも可愛い。素晴らしい。ありがとうございます。ありがとうございます。では続いて21番、クララちゃん。クララです。今日は可愛い可愛いメイドさんできちゃいました。可愛い。可愛い。メイドさん。可愛い。メイドさん。死ぬな死ぬな。同じメイドさん。はい、ということで、はい、今回もですね、エレナちゃんとエミリちゃん、そしてウトウちゃん。そしてココネちゃん、ウタちゃん、ひまりちゃん、ナオちゃん、メイダイくん、セラちゃん、クララちゃんに登場していただきました。皆さん大きな拍手お願いします。すごい、似合ってる。めっちゃ可愛い。じゃあ最後みんなに、ちょっと手振れるかな。アピールしちゃおう。見て見て見て。これはちょっと審査が難しいですよ。難しいねこれ。みんなしっかり仮装してる。ありがとうございます。ではですね、ご来場の皆さんに手を振って、右側からご退場ください。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。どうぞどうぞ。どうぞどうぞ。すごい。あのさ、クララちゃんがさ、アイドル大まけだったの。かわいい。皆さん、めっちゃかわいい。かわいい。あ、ごめんなさい。またね。気をつけてね。ありがとう。こんなみんな優勝、みんな優勝、全員かわいいもん。これは選べませんな。22番、23番、アンリちゃんとミヤちゃんです。どうぞ。あー、かわいい。めっちゃかわいい。かわいい。かわいい。はい、どうぞどうぞどうぞ。ではですね、いい、22番の方からお話を伺いたいと思います。お名前と仮装を教えてください。
メイクがさ、細かいのよ。すごーい。すごーい。本当だ。自分でやったんですか？え、すごい。すごい。似合ってる。ではでは、続いて23番のお名前と教えてください。ミュウさん。おー、かっこいい。お二人は？ねえ、二人は同じ学校とかかな？はい。おー。今日はエントリーしてくれてありがとうございます。ありがとうございます。すごいね、めちゃくちゃかっこいい仮装で来てくれました。皆さん大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございます。すごい。めっちゃかっこいい。みんなにアピールして帰らなくていいんだ。あ、みんな、みんな、かわいい、かわいい。なんかさ、めっちゃかっこいい、あれでかっこいいダンス踊れたり、すごいかっこいい。すごいわ。はい。では続いての方を呼びしたいと思います。エントリーナンバー24番、25番。エマちゃん、おとちゃんです。どうぞー。エマちゃん、おとくんだな。どうぞ、おでで。こちらも、こちらも双子コーデでございます。ミヨンが、ミヨンが可愛すぎて日本語を喋れていません。そういうこと？そういうことじゃない。はい、ではですね、すごい可愛い風さんも来る。では24番のエマちゃんからお話し聞けますか、はい、お名前を教えてください。エマちゃん、今日は何の仮装ですか？ニコちゃん。ニコちゃん、かわいい。やられる。ちゃんとおひげも描いてんのよ。あー、かわいいのよ。かわいい。ありがとう。はい、お兄ちゃんかな、はい、25番おとくん。西岡おとやです。おとやくん、お兄ちゃんですか？お、今日は妹ちゃんと一緒に仮装ですか？お、今日は何の仮装ですか？猫。猫、かわいい。すごいね、この風船は持ってきたの？持ってきたの？作ったの？そうなの。あのね、このね、お菓子の中にちゃんとお菓子が入ってるのよ。最高にハロウィンの日だ。待って待って、妹ちゃんの方ちょっと後ろ向ける？後ろ向いて。プレリン。尻尾がある。尻尾がある。お姉ちゃんの方にも尻尾があるよ。お兄ちゃんもこっち向いて。後ろ向いて。あら、尻尾がピンってなる。かわいく兄弟で仮装してきれました。おとやくんとエマちゃんに大きな拍手をお願いします。ありがとうございます。はい、みんなにアピールしちゃおう。イエーイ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 。おとなしいの。はい、ではみんなにね、バイバイと手を振りながら右側から退場してください。ありがとう。ありがとう。かわいい。かわいい。いや、かわいすぎる。なるほど、かわいい。かわいいね。はい、では続いてエントリーナンバー26番のヤクレイ君に登場していただきましょう。どうぞ。